プロデューサーヤっホーブブーマナなんじゃないよもしかして仕事中だったかな毎日お疲れプロデューサーおさあ誰かな よかったら当ててみてピーチ、ピータうひゃ正解ですプロデューサーちょっといいかしらレッスンのスケジュールを 改めて確認しておきたいのだけれど大きなライブが近いし悔いの残らないように自主練を入れておきたくてええ頼んだわ絶対に成功させるためにも準備は万全にしておかなきゃね <laughs> すみません今のは夏葉さんをまねてもしもしプロデューサーえー、何か変ですかウふンわいつもこんな感じですよ これから事務所、向かうところなんですけど。向かいますねー。えー、なんでわかるの?。ふふーん、誰でしょうねー。ふふーん。 <laughs> えっともしもしおはようございますプロデューサーさん桜木らぎものもです今日はプロデューサーさんも投稿してくださるんですよね翼プロの皆さんと力を合わせて精一杯頑張らんば頑張ります うう大当たりばイやっぱり分かってしまうとねマノのことバリ見とったばってんうまくいかんプロデューサーと電話しとるって思ったらついいつもの感じになってしまうばイ何か特には。 もしかして必要とされているとでも思ったんですかうぬぼれもいいところですね照れとか恥じらいとか人生のどこに捨ててきたんですか <laughs> 誰んでしょう今私の隣にいます 変わる大丈夫だそうですというわけでいたずら電話でした誰かわかったら教えてくださいねプロデューサーアマナだよ今日はねちょっとプロデューサーさんに相談があるんだ <laughs> 実はねめっちゃ可愛いカフェを見つけたんだ SNS で検索してみたらスイーツどれも美味しそうで毎週行ってるラジオ局の近くだから収録前後に寄れたらいいなって思うんだけど <laughs> アマナの愛らしさを借りてプロデューサーにお願いしようと思ったけれどやはりそういうのはいけない気がするね知らせ咲夜として頼もうご同行お願いできるかなみんなの光見えてるよ最後まで全力で行くからついてきてどう超いい感じじゃん 本人も笑ってくれてたし結構似てるっしょ。ってことでうちが誰だか分かってけいえへへ誰なのかピータンに分かるかなクールな時もあれば溢れ出る光感のギャップがたまらないって感じ。分かった もしもしプロデューサーええっとルカです <laughs> あお前さっきのフり遅れてた直前の ステップのせい、遅れてんの。って、教えてくれて。はい。その後、上手に、踊れました。おや、ご機嫌いかがかな、プロデューサー。ごきぐ、うん、ん。 ふふ、<laughs> それはよかった。今度のレッスンのことで、プロデューサーと話しておきたくてね。来週は、学校のこととかいろいろあって、少し忙しくなるかもしれないんだ。宿題とか、なるべく早く終わらせるつもりだけれど、スケジュールについて、また相談してもいいかな。 プロデューサーサさんお疲れさまです書類机に置いておきました全部記入済みですはいよろしくお願いしますはいわかりましたか 雰囲気といいますかモノマネのつもりでした今のはコイトちゃんでした先日少しだけお話しして。 ねえプロデューサー何してる用事ないけどなんとなくあ,ああ見てた空雲早いめっちゃえへへへ、<laughs> うん あんま、うまくできなかったけどあああれは単に言葉が続かなかっただけなんだけどなお疲れ様ですプロデューサーさんこれからレッスンに行ってきますねライブに向けてみんなでし しっかり確認してきます正解です冬の魅力で気づきましたか <laughs> もう虜になっちゃってますプロデューサーさん太郎いえ その冬子さんの愛らしさはリンゼには荷が勝つと思い直しプロデューサーさんお疲れさまです先日送っていただいた企画の資料なんですけどあれめっちゃめちゃ面白そうっていうか。 そんなことないと思いますけどそれって考えすぎなんじゃないです <laughs> どういつもより可愛らしくなったかしら実はニチカの言葉遣いを少しだけ真似てみたの彼女のああいう雰囲気、好きだなーって。 少しシャイで、いつだって一生懸命な雰囲気とか、そこもまた日香の魅力よね。やーはー、プロデューサーさん、今、幸せー。へ、えー、ひななはひななだよー。 あはーよかったーじゃあプロデューサーさんがもっと幸せになれるように甘いものとか差し入れしてあげるーあはあナイスタイミングだねーじゃあこれから行くよーいつもお疲れ様、プロデューサーさん よう、プロデューサー。あたしだ、ジュリーだぜ。今日も、よろしくな。お仕事、全力で、頑張るからよ。あたしにかかれば、楽勝、だぜ。え、あ、あたしは、 ジュリ…ーだぞうん、似て…なかった…プロデューサーさーん聞いてくださいすごいものを見ました違いますあたし、カホですさっき、猫が道の真ん中にいて 車が走ってきて危ないって思ったんですけどすっごい速さで避けて気づいたらいなくなってたんです忍者みたいでかっこよかったです <laughs> やるなら手は抜けませんからなんてかほちゃんならどんなものが気になるだろうって。 想像しながら、あちこち歩いてみたりして。<laughs> ありがとうございます。すっごく、すっごく、すっごーく、嬉しいです。お疲れ様で。ございます。<laughs> いいお時間に。なりました。おやつなど。ご一緒に。 いかがでしょうかあっそんなことはリンゼはプロデューサー様に隠し事などをプロデューサーさんに悪いことしてるって思われたっす。 プロデューサーさん今度の下見の件なんですけど現場近くに美術館があるみたいなので帰りに寄って行ってもいいでしょうかうん実は冬ちゃんに借りて私が代わりにお話ししてるんですねえ冬ちゃん ふフフフフフフフいてます。<laughs> ええー、モノマネなんてそんな。ただ純粋に見たい作品があって、ああ面白くないわね。 案外悪くなかったでしょプロデューサーお疲れ様ですレッスン終わりました今日は新しい振り付けを教わりましたいい感じでしたでもここで満足はしていません次のレッスンまでにもっといい感じにします 誰のって…えっとえっとあたじゃなくて私私はただレッスンの報告をあははバレちゃったか結構似てたっしょうちの日和ちゃん お疲れ様です、うん。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でーす。ああ。お疲れ様でーす。 お疲れ様ですふえプロデューサーさーん昨日届いた資料読んだよでも分かりにくいところがあるはあ,あ,あ眠夜遅くに来たから寝不足なのプロデューサーさんのせい そういうのはメールに一言添えるべきでは仕事の話できないようなら切りますがい、今いいかなさっきレッスンが終わったところなんだけど今練習しているダンス もっと仕上げたいの。つ、次の、ライブまでに、完璧にしておきたいから、レッスン上、この後も使える。うん。ありがとう。 ですけどえ,えっとこの連絡を入れる前にああけたさんみたいに言ってみたらってまどかちゃんに言われてどどうでしたかちょっとは似てましたかねはあプロデューサーさん ちょこっとお時間もらってもいいですかこの間出たチョコの新作、私の好きなやつだったので今度買ってこようと思うんですけど絶対おいしいやつだからプロデューサーさんも一緒に食べてほしいなーってわあありがとうございますあ ねえプロデューサー来週自主練したいからレッスン室の空き確認したいんだけどいいかな <laughs> ありがとううん日程どうしようかな えー、それってどのこと <laughs> やめるまでかなプロデューサーさんお疲れ様っす次のライブのことで打ち合わせできないすか演出について気になる箇所があってっす うん。モノマネはダンスのスキル向上にもつながるってトレーナーが教えてくれたのそれでどうかなうまくできていたすかそう 難しいねモノマネって難しいっすヤッホープロデューサーこれからレッスン室行ってくるねその後は。 自主練してくる何なんなんだよお仕事頑張って終わったらまた連絡するねよ件は伝えたとっとと忘れろもしもし プロデューサーさんですか私、たし、キリコだよ。あの、差し入れで、ケーキを、いただいたので、プロデューサーさんと、一緒に食べたいなーって、今から、 事務所に行ってもいいですか？ああ、嬉しい。急いで向かうね。あきりこちゃんはこうじゃないか？ものまねって難しいね。おはよう。今日もよか天気やねー。 どがんしたと、プロデューサー。元気なかねご飯しっかり食べて、ちゃんと寝とるとうん。実は、プロデューサーに読んでもらいたか本があるばーい。近くまで来とるけん、事務所行ってもよか ほんとですか漁に遊びに行って研究した甲斐がありました。<music>